乾杯。うまい。美味しいですね。飯作りながらはい。新しいやつ。なんかビニール貼ったの。青いやつ。焼けたら取れるかな。なるほど。すごいですね。火ついたわ。完璧に川下だ。すいません。煙が。まあそれも含めてキャンプだ。自然ですね。ビールが落ちたぞ。ビールが落ちたぞ。
ありだな。肉。あら、すいません。これ2つぐらい。はい。いただきます。いただきます。ありがとうございます。すみません。ありがとうございます。おいしい。ありがとうございます。いただきます。うい。美味しい。言葉いらないね。そうですね。キャンプ行く。